画面右上にある便利なワンタッチ表示ボタンの機能を説明します。ヘルプボタンを押すと現在の設定内容を確認することができます。キーボードボタンを押すとオンスクリーンキーボードが起動します。タッチ切り替えボタンを押すとマルチタッチ入力のオン・オフが切り替えられます。本体の上部にある OSD メニューボタンを押すと画面調整をすることができます。